梅雨の湿気、カビ対策の盲点とは、エアコンのフィルター掃除がカビ対策の鍵。梅雨は湿度が高く、エアコン内部にカビが繁殖しやすい。フィルターが汚れていると、カビやホコリが室内に広がる。アレルギーの原因にもなる。2週間に1度のフィルター掃除で、カビやホコリの拡散を大幅抑制。冷房効率アップで電気代も節約。見落としがちなエアコン掃除で、梅雨も清潔&快適に。